やんのかよ。ちゃんと前見ろよ。何ですか？やるんですか？喧嘩しますか？お前いい度胸じゃねえか。だったらお前ここ30分後に戻ってこい。決闘してやるよ。おい逃げんじゃねえぞ。チャリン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 。じゃーん。Oh yeah! Dude! 俺のターン。俺のターン。じゃーん。やるじゃねえか。仕方ねえ。こいつはとっておきなんだが使わせてもらう。最後の攻撃だ。Gatling punch! Oh yes. ということでご視聴ありがとうございました。いや僕らのファイティングシーン気に入っていただけたらチャンネル登録そしてグッドボタンしていただけると僕らもグッドジョブでございます。ということでまた次の動画でお会いしましょう。せーの、グッジョブ。